でこのタイヤの触ってみた感想、さっきちょっと言いたかったんですけれども言葉詰まっちゃいました。ヒラリーです。今日はねこの車のタイヤを交換しに行きます。車はトヨタのビッツ、コンパクトカーでね最も知名度が高いと言っても過言ではないようなコンパクトカーの中のコンパクトカーです。まずこの車で少し走って現状の様子を体に染み込ませて、その後新しいタイヤに履き替えて、でレビューをしていきたいなと。じゃあちょっとねまず今の状態の現状のタイヤを映しますね。21年の28周のタイヤです。今から見て3年半ぐらい前のタイヤになりますかね。ダンロップのエナーセーブ、普通のあれだね、よくあるようなヤスリ製のタイヤだね。 EC204 って書いてあります。でね、3年半ぐらいのタイヤでもひび割れがね結構進んでます。なんだろうこれ、さっき足して縁石乗り上げたようなね欠けてるところもあるし、こんな状態です。水はいっぱいまだあるんだけれどもね、劣化してきたのでどうせ最後の1回になるだろうか、タイヤ変えてみようかぐらいのね感覚です。じゃあこれでね行ってきます。さあ走り出してきました。今ね古いタイヤを履いているビッツに乗ってイエローハットに向かっています。でこの間にね現状のタイヤの様子をつかんで交換後のレビューに生かしていきたいなと。もちろんタイヤあれだからね、古いタイヤは必ず劣化して性能が落ちている。山が残っていてもゴムは硬くなりますから、明らかに性能は落ちています。どうしても車に使われる部品の中でね、金属、油脂類、それからゴムなどありますけれども、一番劣化しやすいのってゴムなんですよね。そして最も紫外線にさらされるタイヤというのは劣化が早い。後で述べますけれども、このタイヤの中にひび割れ防止剤とか硬化防止剤とか、そういったところが実は価格の差になってきていて、目に見えないところで差がある。そう、山があるのは、乗ってる量とかね距離に比例する、その要因が大きいんですけれども、それ以外のひび割れとかタイヤが硬くなるといった部分では、実はタイヤの性能による差結構大きいです。で具体的にひび割れしてくると何が起きるか。タイヤってどこから空気が逃げていくか皆さん想像できます？絶対タイヤって空気減っていきますよね。でこのタイヤがホイールとの結合面、そこから逃げていくわけじゃないんですね。そこは強烈な接着剤が貼られていて、それ以外のとこから漏れていく。さあどこだって興味湧きませんか？自分はそれ昔した時に本当なのって思っちゃったぐらいのね面白いところ。こういった部分ね、プライベートブランドの闇を暴く、タイヤ業界の闇を暴くなんていう話を後で述べていくかもしれないし、別の動画に分けるかもしれないし、ちょっとね出たとこ勝負なんですけれども、今まで格安輸入タイヤは30セット以上使ってきましたし、それなりには国産のタイヤ、高級なタイヤとかヨーロッパのコンチネンタルミシュランとかも使ってきました。で今日の話、さすがにそんなにねエコファインがいいってことはないです。やっぱりこれは値段とのトレードオフのところで構造とか調べてきたので、ある程度こんな感じというのは予想がついている。で自分はねその裏付けというか整合性を取るために今日ちょっとタイヤ買って乗ってみたいなと、そんな感じなんですよね。で多分ね弱点を多く口にしていくことになるんじゃないかなと予想しています。今までにイエローハットで一番安いプラクティバってタイヤも使ってますし、同価格帯の海外の輸入タイヤも別で使っています。それからイエローハット1000倍のピレリタイヤなんかも別の車につけて使っている。そういった中でいろんな弱点が多くなると予想ができる。ただそれは本当に買おうと思われている方が、悩まれている方が、こんなの私にとっては関係ないわよって思われたら別に無視して価格的にお得な部分だけ恩恵を受ければいい、そうなりますから、そんなレビューになるんじゃないかなと
ということでね、もうすぐお店なので交換して、まずタイヤの見た目とかから分かるいろんな秘密とか、このエコファインというタイヤの生い立ちで、その後に走行レビュー、さらに今日100キロぐらいドライブに行く予定なので、体験して自分がそれを言語化して述べていきたいなと思っています。はい、タイヤを今変えてきました。で、車ね、これ、ビッツです。2019年式のビッツで、今ね、新しいエコファインがついています。このタイヤの見えるところで軽く述べてから走りに行きますので、ちょっと一緒に見てみましょうか。いろいろね、面白い話もできると思います。前回ね、プラクティバ乗っていろいろ話しちゃったので、今回はまた違う面白いところ、話題考えてきましたので聞いてください。まずね、タイヤを変えてきてまず見たいのはここです。わかるかな？これが2325って書いてあります。製造年月日です。25年の23週って意味ですね。25年の23週ですから、1年間が52週というところから何ヶ月前のタイヤかなっていうのが想像できます。今日のはちょっと古いかもしれないですね。まあそんなに違いが分かるところじゃないですけれども。で、ここからが面白い話2ついきます。面白い話2つね。1ついきますね。すごく単純明快。タイヤを買う前から分かる金型。このタイヤのゴムは金型に流し込まれて作られます。で、古い金型で作られたタイヤと新しい金型で作られたタイヤと2種類あります。この辺りがエコファインの大元はダンロップのエナセーブですけれども、そうどこかでね違いがあります。安いなりに理由があって、工場の稼働率を増すというのがね絶対必要ですからね。そこで触ってみます。この山の角、金型が古くなるとこういったところはね丸まってきちゃうんですね。これは目で見て分からなくても手で触れば必ず分かります。タイヤを買うときにとりあえず触ってみる。そうすると角が立ってる方が新しい金型で作られたということが分かります。で、これがハンドルの細かい操作とかで食いつくかどうかというところに変わってくるんですね。そこを重要視される方はタイヤのトレッド、この山をねなぜて角が立っているかどうか見てみると面白いです。で、もう一つの話、カーボンとシリカって聞いたことありません？シリカ配合なんてよく噂されてますよね。噂というか CM か。このシリカというのが物質的には安いです。砂とか岩からケイ素というものを取って、そう砂ですね。シリカの正体は砂。ただしここに組み込むのに大変なんです。このゴムとカーボンとが両方を補うような特徴のもので、そのつなぎみたいなものが高くて、工場の製造工程でもゴミが出たりとか問題になるところなので、シリカの多いタイヤの方が基本的に偉いです。シリカの弱点はカーボンで補うんですけれども、他の化学薬品でも補える。なのでシリカが偉い。カーボンの弱点はね、どうしても他のものじゃ補えないんでね。で、その判断材料、今お乗りの車の古いタイヤがあると思います。3、4年してくると色でなんとなく判別がついてきたりするんですね。この黒はカーボンの黒です。カーボンというのは炭、石油でもゴミでも何かを燃やす時にできる不完全燃焼したすす、黒いすす、簡単ですよね。そのすすがカーボンの正体。つまりカーボンが多いものは黒いです。一方の砂から取れるシリコンというのは、ごめんなさい、シリカか。シリカは白いです。なので古くなってくるとうっすらグレーがかってくるタイヤっていうのはあります。もちろんそこには劣化防止剤とかもありますから、単純には一概には言えないです。でもなんとなくタイヤが白っぽくなってくるタイヤというのはシリカが多くて、もともと性能が良くて、そういう可能性が高いです。どんなところが性能がいいのか、
何が変わってくるかっていうのはね、後で述べます。で、このタイヤの触ってみた感想、さっきちょっと言いたかったんですけれども、言葉詰まっちゃいました。まあそれはね、ご自身でお店で触ってみてください。ちょっとね、自分の口からは言いにくいかなっていうところで察していただければと思います。じゃあこれから走行レビューになります。行ってきます。さあ、少し走ってきました。山道を20キロ走って自分の住む自宅の辺りにね、戻ってきたところです。で、分かったこと結構あります。タイヤ自体の特性で感じたこと、それからこの今乗ってるビッツと照らし合わせて、このタイヤは今どういう車にお乗りの方に向いているんだろうと、大体ね、自分の頭の中に今入っています。ただちょっとね、前置き、タイヤは交換した直後から最初の数日、数百キロ走るまでの間にガラッと変わるんですね。こんなレベルじゃないです。こんなに変わります。ガラッと変わっちゃうんですね。少し多分最初空気圧を多めにお店の人は入れる。でも、ゴムが伸びるというのがあるかないかわからないんですけれども、とにかく最初の1日2日で少し空気が減る。で、入れ直した瞬間からそのタイヤの感じになっていきます。今日はまだ変えた直後なので、第一印象に限るというのを付け加えさせてください。じゃあ早速このタイヤのいいところ悪いところいきますね。まず思ったのは、予想以上だねっていうところと、予想外だったところがあります。言葉難しいね。簡単に言うと、快適性はそこそこかそこそこ以下。ハンドル周りは同じエナセーブ EP204 だったかなから交換して、こっちの方がハンドルに芯があったりとか明確です。普通はね、逆のことも多いんですよね。タイヤの山って新しいうちはいっぱいあって、それがブニブニ揺れます。それによってハンドルは曖昧さが増す。で、減ってくると逆に芯が出てきたりするんですけれども、今回はね、逆です。この新しいタイヤの方がハンドルが若干重くなったようにも感じられて、直進性も高くなったように感じられて、利きも中心付近はそんなに変わらないとしても、ある程度ほんとこれぐらい切って曲がる普通のコーナーでね、おっと今までより内側に入りすぎちゃう感じです。感じというかね、明確にそうです。ということは、こっちの方がかっちりしていて曲がりやすいという結果になります。多分ね、曲がるとこが少なければすんなり走りやすいねと、こういうところ走ってればそう感じられるでしょうし、くねくね道行ったらちょっと慣れが必要かもしれない。でも結果的にね、そういう車の方がすぐ慣れて走りやすく感じられるようになるかと思います。一方で快適性は 3,4 年使ったタイヤから見てあんまり違いがないですごめんなさい。ゴムが硬くなってきたり、劣化が目立ってきて、そのタイヤから見てあんまり違いがない。それはこの路面をタイヤが叩く音、低周波のザーザーゴロゴロだね、ゴロゴロした子守音的な音、音質的には 100Hz とかそれ以下ぐらいの、重低音と言われるような領域の音はあんまり変わらないというか、変えた直後の印象で言うと、あれ変わってないじゃんこれっていう感じでした。それから乗り心地に関しては、このタイヤの特徴的なところなんですけれども、質がいいタイヤと同じような良さを持つタイヤの設計というのを感じます。ちょっと難しいです。問答無用で乗り心地がいいと言ってるわけではないです。でも作りがいいよねっていう上品な乗り心地というのを感じます。この辺話していきますね。細かい路面のザラザラとか、これは普通に今までの古くて硬くなったタイヤと同じように伝えていきます。
ザラザラ結構拾いますね。それから大きい段差とか車がふわっとね、もう明らかに段差踏んだよみたいな時、そういう時はこのタイヤ動きいいねと感じます。弾力があってそんな柔らかいわけではないんですけれども、弾みが衝撃を伝えてきにくくなります。角が丸いという言葉を使えばそうですし、弾力がある弾み方をする。この辺ちょっとだけ話させてください。柔らかいタイヤ、ごめんなさい、安いタイヤの傾向として表面のゴムで乗り心地を稼ごうとする。そうすると逆転します。路面のこういうちょっとしたザラザラはカットしてくれますけれども、段差っぽい段差に行くとガッツンと突き上げを伝えてきます。これはタイヤの構造上、バランスが悪いというんですけれども、何のバランスが悪いんだったっけな、すみません、ちょっと忘れちゃいました。で、ケース、ゴムではなくてサイドウォールとか、その硬さとタイヤを前に保つためにタイヤの中には金属によるメッシュを網網にした金属層と、それから化学繊維によるナイロンとかケブラーとか言われるようなファイバーの層と、あとブチルゴムという高価なゴムを使ってびっちりこう固めてあるんですね。そういったところのタイヤの伸延率、丸さとサイドウォールの柔軟性、これが合ってないとガツンときやすい。で、このエコファインはその辺が質がいいです。質がよく感じられるというかね、このタイヤは、イエローハット1000倍プライベートブランドのエコファイン。ごめんなさい、ちょっとね検索エンジン考えて名前言いたくなっちゃった。でね、繰り返しますね。ロードノイズとか静音性についてはあんまり強くない。路面の平らに見える道でのザラザラも強くない。その代わりタイヤ自体の作りで関係してくる大きめのガツンとくるような段差は質がいい。この辺りがミシュランによく似ています。なので自分はこれは支持したいところで、あとハンドリングの面だね。で、もう一つ燃費の話。このタイヤはエコラベリング、エコタイヤラベリングか、エコタイヤって言われるようなそのラベリングがついています。で、これによって別にこのラベリングが燃費にね直接影響してくるという可能性はそんなに高くない。これについてはね、闇を暴くという動画で述べたいんですけれども、とにかく燃費に振っているというかね、燃費がいい分だけ一番安いイエローハットのプラクティバ BP01 っていうタイヤよりこのサイズで5000円高い。その5000円が燃費の部分に割り振られているっていうのがカタログから分かるところ。でも実際は乗り味自体が全然違って、自分の感覚で言うと最大で 5%、1% ぐらい変わってくる計算です。この車がもともと19キロだったとすると20キロから21キロぐらいいくかもしれないっていったぐらいのね差が出ます。ちょっと今手元でね計算機 PP はできないので、大雑把に言って1回40リッター給油したと仮定すると50キロ走れる距離が伸びる計算かな。で、あとはガソリン代が高ければ高いほどこの燃費の差は直接お財布に関わっていきます。で、どうでしょう、今ね暫定税率がなくなってガソリン140円ぐらい、千葉県でね。で、140円で計算すると、ごめんなさい、ちょっと後で計算して挟みますね。多分 2,3 年で5,000円の元は取れて、5年使うとしたら残りの 2,3 年は完全に得をする分ということになっていきます。なので 5,000 円の差はね全然損をしないということになりますね。そしたら最後ちょっと面白い話、マッチング、どんな車に合うかっていったところですね。これはいいところを伸ばすというより
悪いところを補完するといった方がね向くと思います。回りくどいか。さっき細かい路面のねザラザラがこのタイヤは気になると言いました。でそれは車のタイヤ以外に使われているゴム、そっちで吸収性が高いとか、タイヤのサスペンションの動き始めのねこういう動きが滑らかな車とか、そういうところはねそこがだいぶ補ってくれるので、かなりいい結果になるのではないかと。お互いね車側のゴムが柔らかいとハンドリングがふにゃふにゃで感覚がなくいつの間にか曲がっていくような感覚になってすごく走りにくい。でそこはこっちのエコファインが補ってくれて、快適性の部分は車が補う。ほんとねいい組み合わせになるんじゃないかと。タイヤのたわみと車のサスペンションのたわみと伸び縮みか、タイヤのへこんで伸びるその縦バネ合成っていうんですけれども、それとサスペンションの縦バネ合成、これが合わないと不快です。ポヨヨーンって言ってる感じなんですね。もし新車時のタイヤでポヨンで収まってたとして、そのズレが生じてくるとポヨヨーンになっていきます。これは結構不快なので、合わない車というのはそういうことになってきますね。ここが難しくも面白いところ。変えてみて、普通は古いタイヤから新しいタイヤに変えたら良くなって当然です。で大体がいいんじゃないかってことになるんですけれども、では簡単にまとめていきます。今回古いタイヤから新しいタイヤに変えて、最もびっくりしたのはちょっとネガティブ的な部分。それはザラザラとした微振動と、あとゴーゴーとしたロードノイズの聞こえ方。もう本当このあたりがね、特に音質なんかそっくりで、言われなければ気にならないぐらい、わからないぐらいにそっくりでした。つまり言われなかったらタイヤ変えたのが気づかない。もうそれぐらいですね。古いタイヤエナセーブと新しいタイヤエコファイン。基本的に同じタイヤでしょうけれども、まさかこんなにね、同じとは思わなかったです。で、このあたりがエナセーブは少し高いだけあって、時間的な耐久性、性能に対する時間的耐久性が少し高いのかもしれないっていうのをね、感じました。このエコファインが2年3年した時にどうなってるかっていうのは、このあたりから想像できます。で、あとはハンドリングに関する部分。ここに関しては新しいタイヤの方が好印象です。自分乗り始めて最初のコーナーからしばらく思ったより切りすぎちゃいまして、切りすぎたといっても指1本とかそれ以下の領域ですけども、なかなか思い通りに走れなかった。それぐらい変わりました。それは効きが良くなったのもありますし、手応えが増してキリした。乗る前の予想ですと、古いタイヤは山が削れて、山の部分でよれが減っている。で、合成が上がっていると思っていたんですけれども、なので、そんなに変わらないかなと思っていたんですけれども、実際乗ったらそれよりも、新しいゴムが路面に食いつく、で抵抗を生み出す。この方がね、効果が高い。新しいタイヤの方が、効きがいいよねというのを感じました。そこに関して言うと、この路面にタイヤが食いつく段階で、細かな食いつきから大きくしっかり食いつくところまでのステップが、鮮度が上がって鮮明になって段数が増えた。そうしたね、印象です。もう乗りやすいですし、指一本でも切りすぎちゃったってのを感じられる方には、楽しみさえ感じられるんじゃないかと。このあたりがね、本当今回ビッツとの組み合わせですごく良かったんじゃないかなって思います。自分にとって当たりです。で、このマッチングという面で言ったらもう一つ。細かなザラザラとかの乗り心地に関しては全然変わらない。としても、大きく弾んだ時の弾力性、このケース合成とか言われる部分に関しては、すごくね、マッチングがいいです。なんかこう、もうちょっといいタイヤを買ったような、そうした感触をね、味わわせてくれます。タイヤの弱くなった部分があるかもしれないし、でもそれがビッツとベストマッチみたいなところでね、面白いですよね。
何でもかんでも高いタイヤがいいわけじゃないといったところは、こういったところからも感じられます。どうでしょう。もうこんな話し始めたらいくらでも話せるんですけれども、そろそろ飽きてきた頃でしょうから、次もうちょっと走って、次のレビューとエコファインと比較します？それとも同じ値段の輸入タイヤと比較します？でライブじゃないから聞いても答え返ってこないですよね。答え返ってこないけど、じゃあ自分が話したいことを次のシーンで述べていきます。ということで、まだちょっとね述べたいことありますけれども、別動画でプライベートブランドの闇を暴くみたいな、ちょっといつもと違う動画作ってみたくなりましたので、残り後半として分けていこうかなと思っています。そっちの動画は車好きヒラリーという別のチャンネルでアップする予定です。チャンネル登録してお待ちいただけましたら嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。間違いいっぱいの自動車選び、ヒラリー男爵でした。